洗濯機の〇〇掃除見落としてない。見落としがちな洗濯機の隙間ゴミ。特殊形状繊維のこの洗濯機ブラシで撃退。細いから隙間に入って、特殊形状の繊維が汚れを絡め取る。こんなに取れたよ。マグネットでくっつくケース付き。吸盤もついてるよ。もう一つはここ。糸くずフィルター。意外と汚れている隠れゴミスポット。そんな時はこのフィルターブラシ。奥まで入って糸くずをキャッチ。糸くずを取り除くくず取り付き。